た時に、こう、逃げて、無事だった姉妹みたいな、そういう設定だったと思う、多分。だから、もう他の人たちみんな死んじゃってて、で、その二人姉妹だけが、こう、ちょっと海辺の洞窟でこう生き残っててっていうところで、で、まあ、だったんだけど、もうそれにもちろんあれは多分フィクションだから、全部が事実に基づいてるわけじゃないし、なんかアメリカの大統領エイリアンみたいなやつだったし、もう全然、事実ではないんだけど、もちろん事実、だから私は別に何かに怒ってるとかじゃなくて、なんだろう、怒ってるとしたら、なんか、本当に、まあ、本当にこう現実世界で、こうなんかやっぱレイプの事件だとか、あとやっぱ本当に人を殺すこと、なんか恨みがあるわけでもなく人を殺すとかあるじゃないですか。私は正直言って、もちろん殺人は良くないことだとは思うんだけど、人を殺したいと思うぐらい恨ませるっていうのは、それだけでもかなりやっぱり、罪だと思うから、まあ、別に殺された方が悪いなんていうことを言うつもりはないけれど、なんか恨みありきの殺人っていうのに関しては、あんまり殺した人に対しても私は責めることはできないなっていうふうにいつもそこは悩んでいるところで、ただそのだから戦時中のそういった事件とかを、私本当に世界史弱いから。ら、わかんないんだけど、なんかそういった話をさ、そういった話を聞くじゃん。やっぱノンフィクションでそういうことがあったんだよとか、そういった話が、こう、作品として提示されちゃった感じって、本当に、私、エログロ表現って結構、つぶやきもしたけれど、中二病だった時あるから、中二の時に、わーいちー、わーうひーとか、わーグロいキャー血がドピューとか好きだったんですよ。今はだいぶ落ち着いたんですけど、それでも、だからなんか、わーグロいなーとか思うだけで、まあ、苦手意識がちょっとあるかなぐらいの、普通のレベルなんですよ。なんだけど、あれがどうして許せなかったかっていうと、やっぱ非人道的っていうか、もう私の中の倫理観にすごく反している登場人物がいたんですね。別に相田誠さんがそうだとか言うわけじゃなくて、そういうキャラをあの人は作っていた。そう。で、な、漫画、あの映像としては、漫画をこう、ちょっと震えた感じでカメラで撮りながら、日本語で書かれてる漫画だけども、英語で全部読み上げる作品なんですよ。そう。残虐なら東京が一番だよ。あ、そうなんですよね。もう本当にさ、本当にさ、もうさ、なんでそういうことできんのかな、みたいなさ。いやさ、何度か言って、知ってるから知ってる方も多いと思うんだけど、私小学校からずっとさ、私立のお嬢様校でさ、ほんと丘の上にある学校にさ、ご機嫌ようとか言いながらさ、ずっと通っててさ、で塾とかも行かずに、ほんとにさ、もうなんか世間知らずで箱入りっていうか、もう鳥かごの鳥みたいな感じでさ、飼いならされてさ、生きてきてさ、でまあちょっと高2とかでいろいろあって、でアートの世界目覚めるようになってから、世界の広さをこう知るようになったんだけど、だからそう、一時そりゃ私だって一時期もう本当になんか自分がすごく汚い存在で、もう私以上に汚い存在は世の中にないってぐらい、もう本当に生きてるけど死んでるみたいな、そういう時期があったから、なんか自分がすごく汚いっていうふうに思ってたんだけど、なんか最近はもうそういう作品に触れるたびに、そういう作品に触れるたびに、なんかこう自分がいかに世界を知らないか、どうしてそういうことをこうなんか流せないんだろうなって思うんですよ。なんかさ、友達でさ、犯罪を犯してさ、こう刑務所入ってたみたいな話とかをさ、こう普通にできる人っているじゃないですか。私もそれがすごい怖くて、本当になんか、やっぱ自分が住んでる世界とは違う話みたいな、ちっちゃい頃からもうずっと漫画とかアニメとか見てきて、
たから、ゲームとかね、エッチのとかグロいのとかいろんなゲームやってきたけど、なんかやっぱちゃんとに現実と非現実を分けて考えてられたから、漫画は漫画、私が住んでる世界は私が住んでる世界ね、私が住んでる世界でもそういうことはあるけれど私の周りではないものっていう認識だったから、多分まあ正直言って耐性がないから、なんか18にもなって正直そういうことも本当に信じられないけど、あの最近本当に私ニュースとかはいつも見るから、あのなんかどこどこで誰々が殺されましたとか、なんか、うん、息子が斧で母親の首切り落としましたみたいな、そういうのとかも見ると、あそんなことしたんだみたいな感じで、こう事実として あるんだなっていうことはわかるんだけど、その細かい描写とかをこう説明されると、あのなんだろうね、被害妄想とか加害妄想が本当強い子なんで、そういうのをこう全部想像しちゃうんですよ。多分事実とは違うってのもわかるんだけど、こうなんかさ、あ辛かったんだろうなとかさ、なんかこんなことされてどんだけ痛かっただろうとか、どんだけ苦しかっただろうとか考えちゃうんだけど、もうそういう戦争の時のなんかね、その作品のやつとか見てると、なんかもう本当に同じ人間なのかなって思うくらいで、なんだろうな、狂ってるっていうかさ、みんなちっちゃい頃さ、いけないことはいけないんだよ習わなかったかね、人にされて嫌なことはしちゃいけないんだよ習わなかったのかね、なんかこうなんだろう、ゆとり世代なんで、こう平和ボケしてる、だいぶ日本がこう戦争やめてからこう長い3代目ぐらいの人間だからさ、こう思うのかもしんないけど、別に私男女共同参画社会とか別に言い出すつもりはないけど、なんかみんなさ、なんか同じ本当に生物学上同じ人間にもかかわらず、こうなんか得た否認だとか奴隷だとかさ、なんか戦争で負けた国勝った国とかさ、白人黒人とかさ、ほんとさ、なんでそんなしょうもない認識でさ変えられるんだろうなって思ってさ、そこに宗教が絡んできたりとかするともっと、すごく複雑な問題なの分かるんだけどさ、ちょっとティッシュ取りますね。もうさ、体制がなさすぎるのかな、なんかもう別に、こう、何か勧誘されてる？ショックを与えて洗脳するってのに引っかかりやすいお嬢さんは、あ、多分ね、そういう勧誘とかはすごく引っかかるタイプだと私は思います。あの、でも特に今は勧誘はされてないし、何かを決めるときに勝手に一人の判断でするのって良くないっていうのも分かるから、誰かしら周りの冷静な人に一回相談してからそういうの決めるタイプだから、でも確かに私引っかかりやすいタイプですよ。よくぞお見抜きくださいました。そう、ショックを与えられるともうわーってなっちゃうんで、一回冷静にならしてくださいみたいなタイプ、今ちょっと冷静になれないかな、どうもなのかな、なんかさ、アイドル業界の貴重、よかった、アイドル私転職じゃん、もうさ、なんだろう、なんかこの間さ、あのなんだっけ、なんか今やってる15禁の映画でさ、あの大島優子さんがさ、あのね、あんな人の命をなんか粗末にする映画私は好きじゃありませんみたいなコメント発表したじゃないですか。なんかもうすごくあれに多分近い感覚なんだと思うんだけど、何の映画だっけ、なんか今やってるなんか先生が生徒殺しまくるやつ、
あれ、よくわかんないけど。とりあえず